にゃにゃにゃすばみんさん。剥製は怖いので旦那にしてくれませんか？あれね、みんなを保管するんだったら、まあ、剥製がいいかなみたいな話をしたところね。コレクションか。みんなをコレクションにするんだったら絶対剥製がいいなって話したところですね。僕の旦那さんになるのは大変だと思いますよ。僕、結構甘えん坊だし、大変だと思います。そうだよ。今日はお風呂めんどくさいから頭洗ってとか、めんどくさい、大変だとは思うんですよね。ね、一人だとお風呂入るのめんどくさいよーって。大変だよ、きっと。大変になりたい。私は一向に構わん。おにぎりんのみんな面倒見良さそうだもんね。すごい優しそうだもんな。